私はオカです。こっちはスケタンで、こっちはカクタン。これからお力になれるように頑張りますね。スケタンの喧嘩、うるさくなかったですか？警戒を怠るなよ。さて、次はどこを目指しましょう？ウカ、到着したもん。ねえ、トラタン、こんなところで何をするんですか？何って、今からアルス、トルトガと会話をするもん。トラタンってアルスと会話できたんですね。尊敬しちゃいます。話をするのはトラじゃないもん、ウカも。ウカには無理ですよ。いつしかアバリティアの渦潮に試した時には飲み込まれそうになったんですから。それはノポン語じゃないから通じなかったんだもん。そうなんでしょうか。ここにいるトルトガは毎日のようにスペルビア帝国の言葉を聞いてるもん。だからウカたちの言葉で話しかけても理解してもらえると。その通りも。今までのウカは相手の言語で語りかけてなかったんじゃないかってトラは考え至ったもん。それが原因だったのかな。ものは試しや、挑戦してみ。そうですね、挑戦するのは何度だってできますもんね。では早速。トルトガさん、はじめまして、ウカです。スペルビア帝国の方々に勝手に改造されちゃって怒ってませんか？無理強いされて嫌ですよね。もっとのんびり生きていたいですよね。どうですか？こりゃ失敗とちゃうか。もしかするとウカの声は聞こえているのに返事ができないだけではないですか？スペルビア帝国の悪しき技術のせいで喋る力を根こそぎ奪われているんですよ。許すまじ帝国。舌はついとるし、帝国といえどもさすがにそこまではやっていると。おお、見当違いでしたか。ちょっとはヒントを得た気がしたんですけど、今回もダメでした。残念だったもん。トラがウカのために一晩寝ながら考えて導き出した方法だったのに。ウカのくじけへん心があればいつか話し合える時が来るやろ。皆さん、
ありがとうございます。トルトガさんとお話はできませんでしたが、皆さんの心遣いが染み入りました。ウカ、皆さんの期待に応えられるようにまだまだ挑戦します。そして最終的には不動のゴンザレスと仲良くなってピクニックに行きます。頑張りますよ。不動やからピクニックには行かれへんのとちゃうか。ウカの力ありがたく使ってください。お話ししませんか。ウカの夢は全ての動物と楽しく会話することなんです。着いたぞ。さて、次はどこを目指しましょう。お話ししませんか。
ウカとお話ししませんか？行くで。いつでも出発できますよ。どれ。お魚さんには目がないんですよね。お魚。ウカとお話ししませんか。怠るなよ。さて、次はどこを目指しましょう。どれ。お魚さんには目がないんですよね。お魚。Thank you.
さあ、行きましょう。ウカとお話ししませんか？
ウカとお話ししませんか。あれを見てください。なんや、ぎょうさんおるや。一度出直した方がええかもね。そうですな、ミイラ取りがミイラになるやもしれません。大丈夫、心配はいりません。ウカが彼らを説得してみます。説得って言うても、ウカっていつも失敗したら。いや、今回は成功するかもしれへんやろなあ、ウカ。そうです、ウカにお任せください。大丈夫ですよ、ウカは皆さんの味方です。リーダーさんはどこでしょう。あ、見つけた。少し話をしたいのですが、ウカたちは友達を助けに来たんです。皆さんよりも少し小さくて可愛らしいフォネクスさんたちです。勇気を振り絞りここに来たはずなんです。ご存知ですよね。餌じゃありません、フォネクスさんです。ウカの話通じてんの。どうだろうな、
モンスターの機嫌が悪そうに見えるな。あくまでもシラを切るってわけですか。ウカは知ってるんですよ。さあ、ファネクスさんたちを出してください。もう、どうして分かってくれないんですか。ダメだウカ、そこから逃げろ。あいた。大丈夫か、ウカ。ウカは話をしてるだけなのに、いきなり痛いじゃないですか。いつもいつも人の話を聞かないで、すぐに襲いかかってきて。ちょっとはウカと会話してください。一回は一回です。これでお合子ですよ。交渉失敗ですわ。そう、残念だけどいつも通り戦うしかなさそう。行くぞ。よし、一丁やったるか。いいぞ。亀吉さんを構えながら戦わなきゃ。礼を言おう。やっぱりさすがですからな。イブシ、
これこそがギクシャゴマダイナミックマーキングさあやっちゃって僕ら研究材料になりなよ。日々の研鑽を重ねた結果だ。オッケーレッに終わらせよう。いつでも勝てる相手やから地球を動くなよ。結果崩れろ。リズムを沈めろ。エンバーダメージを乗せる。いや結果崩れろ。了解参ります。力を放て。やりぎり投げろ。
旦落ち着こう。私たちが優勢だ。あったまってきたな。見ろよ。言葉しもられてよい企画だ。気を出せろ。楽しいぞ。リフレッシュ。いいぞ。はっ、見てきて。言葉し今後を受けて。今に切る。はぐんさる。いかも。よい企画だ。これこそが特別試験官の実力。ワイパードロップキック。ハグンセン変な回収しましょう。タイガーレッカー強行。ニャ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 ー。サイゼン楽しい。かわいいじゃないよ。集まりのように暴れようじゃん。お待たせです。みんな帰ってきましたよ。ちょっと、そんなに集まってきたら、ウカが動けなくなっちゃいますよ。みんな嬉しそうだね。ポネクスたち、何をあんなに騒いでるも？さあ、なんだろう。どうしたんだ、ウカ。フォネクスさんたちがウカたちの冒険談を聞かせてほしいって。なるほど、冒険談か。いろいろあったもんね。じっくり聞かせてあげようよ。はい。
でね、みんなでババーンってモンスターの巣に乗り込んでいったんです。そしたらものすっごく強そうなのが待ってて、あ、でもでもウカはなんとか説得しようと一生懸命話しかけたんですよ。いや、説得ってあれは一方的に話しとっただけやないか。そうそう、自信満々に話しかけてたけど結局通じてなかったもん。そんなことないですよ。あれは相手が短期で話を聞いてくれなかっただけですから。他のモンスターならちゃんと説得できたんです。ほんまか。うおう、みんな笑うな。あのモンスターはいきなりウカに続きしてきて、あまりに痛くて涙がこぼれたんですから。凶暴すぎる相手でした。でもその後ものすごい勢いでやり返してたじゃないか。そうそう、ウカの攻撃が強力すぎてモンスターもたじろいでたよね。いや、あれはええもん見せてもろたで。あれにはウカも少しだけカチンときちゃいましたからね。カクタンとスケタンの静止も聞かずに思わず本気を出しちゃいました。で、それからそれから？それからは凶暴なモンスターをみんなでビシッバシッってやっつけたんです。ウカたちの大勝利です。そしてついにオネクスの勇者たちを助けたんですよ。あれ、どうしたんですも？お話のオチがあっさりしてたことにがっかりしたも？フォネクスさんたちがウカこそ真の勇者だって。真の勇者？なんか仲間を救った英雄だ、真の勇者の誕生だって言ってて、どうしましょう。真の勇者か、かっこいいやないか。ウカはそんな大したことはしてないのに真の勇者とか言われても。そうでもないさ、ウカはここにいる、たくさんの小さな命を一生懸命に救ったんだ。ああ、そうだな。私たちでは気づくこともなかった大事件をウカは解決したのだからな。立派な勇者だよ。ウカが勇者？なんだか恥ずかしいけど嬉しいですね。モンスターとは会話できなかったけど、フォネクスたちに認められてよかったな。はい。夢は全ての動物と楽しく会話することなんです。さて、次はどこを目指しましょう。伝えないと女子、早く回収しましょう。
指示された。分かった。恩に切る。
ウカの力、ありがたく使ってください。日々の研鑽を重ねた結果だ。了解。
楽しめそうだね。